こんにちは、こんばんは。ゲーム動画でいこうです。スターホースポケットを始めていきましょう。まずはいつも通り作物を育てていきましょう。所持枠を、所持枠か、あくまで。レアガチャ引きましょう。混合力士を。ジャパンカップ祭りガチャっていうのをやってますね。お、なんか来るぞ。何が来る？おお、レガシーワールド。一発で当てましたね。なかなかすごいや。お、メダルをプレゼントですね。事務所には行ってみましょう。お、ラッキー話来た。炎もしときましょう。富札ですね。さて、レガシーワールドってまだ獲得してない馬なんだよな。まあ古いなんのか。まあいいですね。ゴルシか。千歳を。ピファネイ、エイブルフレンド。さあ、刀の暴しですが、天皇賞春2着。やっぱり距離が微妙に長かったかもしれないです。残りは38周です。出走もできますね。今は宝塚記念でしょう。というわけで、サイレンスーカと勝負します。岡部さんは騎乗馬なし。岡部さんに戻しましょう。いい状態出したいですね。ちょっと状態落ちた。
相場使ったんだけど、ガマイ効果はなかった。人参か。重いみたいですね。お、状態はいい。さあ、勝負根性上げて。ビールは成長促進だが、4キロプラスがこれらですね。成長促進なんだ。まあ、とはいえ、はい、ベスト体重です。富札、救済チケット、救済モードですね。 1.2 倍、一番人気ですね。圧倒的。おー、グリグリではないですか。いいですね。サイレンスーカの単勝を買いましょう。ステンゴールド不気味ですね。副賞買っときましょうか。やっぱこういう時ステイゴールドでしょう。というわけで、あとはミッドナイトベッド、ゴルイング鈴鹿あたりも不気味ですね、存在が。シルクジャスティスもか、丸がついてますね。単勝買っときましょう。というわけで、しっかり指示を受けてるんで、勝ちに行きたいと思います。勝ったら WBC でも行くかな。俺このレース勝ったら、WBC に挑戦するんだという死亡フラグじゃないですけどね、負けフラグを立てる。語学両者が目白、いいじゃないですか。さあ、春の、グランプリ、阪神の高塚記念です。杉本さんの夢は何だろうな。おお、いいスタートじゃないですか。スタートに苦労したのが嘘のようだ。ミッドナイトベッドベッドか。大逃げに出たね、サイレンス鈴鹿。そういえば鈴鹿って言ったら、なんか今やってる、イモイモっていうアニメで、ヒロインが、ヒロイン、まあ主人公の妹が鈴鹿っていう名前なんですよね。もう鈴鹿鈴鹿っていうシーンが主人公多いんですけど、やっぱりサイレンス鈴鹿のこと思っちゃいましたね。ウマ娘もやってたんでね。そんな飛ばしてないな、58秒8だもんな。離れながら見るような感じになってます。捉えきればいいんだけどな。さあ、内回りの3コーナー、直線は短いってことです。まあ結構大きな差広げてよ。あ、そうだ、この高塚記念美奈さんだったんだけど、引きつけながら逃げてたんだな。美奈さんうまかった、このレースは。捉えられる。あ、結構でもいい伸びしてるっていうか、なんだこれ、メジロドーベルだ。頑張れ、粘れ、
かわせんのはかわせた。よし、かわした。やりましたね。メジロ、五白のメジロ両者が突っ込んできましたね。ドーベル2着。札幌記念、いや、そんなわけはないです。全くです。さあ、一気にショートケーキ、馬風石、いろいろもらいましたね。ありがたい。ここはもうこれですよ、ショートケーキですよ。で、放牧です。はい、というわけでですね、この状態で調教を、行います。はい、というわけで、宝塚記念、見事に1着、獲得賞金も4000枚を突破いたしました。まあ、残りの寿命があと33週ですので、4分の1ですね。なんで、WBC かな、狙っていきたいと思います。というわけで、こちら、レースを行っていきました。今、ゲーム動画で行こうでは、チャンネル登録者数、増やしていきたいと考えております。チャンネル登録していただいて、動画をお持ちでコメントいただいた方、何人目かでコメントをください。何らかの、対応させていただきます。まあ、大人の事情あるんですけど、はい、悪くはしませんのでよろしくお願いします。またこの動画最後の20秒で関連動画、動画プレイリスト流れます。よろしければそちらもお時間ありましたら見ていただければ嬉しく思います。宝塚記念の勝利をお伝えして終わりたいと思います。ご視聴いただきありがとうございました。ゲーム動画でいこうでした。